今回暮らし福祉に本当に頑張っております。環境担当の曽根はじめ議員にぜひともよろしくお願いいたします。皆さんこんばんは、日本共産党です。来る都議会議員選挙はぜひとも日本共産党の曽根はじめによろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。皆さんこんばんは、日本共産党の曽根はじめです。次の選挙はぜひとも曽根はじめによろしくお願いいたします。豊洲移転問題にぴったりの基地の再整備で頑張っております。暮らし福祉を頑張ります。ぜひとも曽根はじめによろしくお願いいたします。自給
くお願いします。家賃への補助制度を作ります。返済ゼロの融資型を東京都に創設します。9500円をフリーズのルールにします。日本共産党の袖はじめです。よろしくお願いします。こんばんは、日本共産党の袖一です。よろしくお願いします。若者の家賃への補助制度を作ります。返済ゼロの融資型を東京都に創設します。時給1500円を一律のルールにします。この推定はきっぱりの日本共産党の袖はじめをよろしくお願いします。着替える1500円を一律のルールにします。
お願いします。よろしくお願いいたします。
民党の暴走を何としても食い止めましょう。それでは次で頑張ります。よろしくお願いします。Thank you.
入場会見を許さない日本共産党の五年はじめです。日本共産党への一票で皆さんの暮らしを守ります。日本共産党の五年はじめです。こんばんは、安倍はじめです。憲法を生かす新しい政治を日本共産党の五年はじめです。日本共産党の五年はじめです。